どうもクーニンです。本日はですね、クーニンズ幻の試合を紹介したいと思います。紹介する試合は2017年の10月28日に行われた常陽オールスターズさんとの一戦、 MLB ドリームカップ関東大会の1回戦、全国大会まであと2つ勝てばというね、大事な一戦なんですけども、この試合僕参加してないんですよ。この試合の当日僕はアメリカにいまして、ダルビッシュさんがドジャースの一員としてワールドシリーズに出場した時の試合の取材に行ってたと。なのでこの試合の映像を僕も初めて見るので、今日は皆さんと一緒に試合を振り返っていきたいと思います。じゃあ早速見ていきましょう。この試合ですね、クーニンズはですね、クーニンズフィリーズとして赤いユニフォームで試合に臨んでおります。スタメンオーダーはこちらとなってます。2番にはクーニンズを卒業したコウがいますね。これグッチが9番なのは、この時のグッチまだ打撃が覚醒してませんでして、ピッチャーする時は打順を6番以下にしてくださいって言ってた時なんですよ。で、当時打率も2割あるかないかぐらいだったので、打力には本人も自信がなかった。だから9番なんです。ただピッチャーとしては安定してますね。初回を三者凡退ですか、抑えました。そして初回2番コウの打席、懐かしいですねこの構え方。打ちました。アシックスのハイパーテックで長打ですね。これはツーベースヒット。もう開かない意識、開かない意識というね、とにかくコウのバッティングは開かない意識とね、当時から言ってました。ナイスバッティングだな。そして3番はジャスティス上野。ちょっと今と打ち方変わってますよね。ちょっと違いますよね。この時の方がちょっと力み感じますよね。すごいな、年齢いっても進化してるんだな上野は。さあそしてこちら2回のグッチの投球、スライダーいいですね。切れてます、切れてます。これはカーブかな、落差ありますね。これもカーブかな、シンカーかな、ちょっと横からだと分かりづらいですけど。これハーフスイング取りましたね。しかし常陽オールスターズもジェントルマンですね。すごく紳士的に確認しましたね。でこれがキャッチャーフライでツーアウト、もう簡単にツーアウト取りましたね。でここからフォアボールで出塁、ツーアウトからランナーを出しましたね。グッチ走るのかな。変化球が手前でワンバンして、まあ、パスボール、ランナー二塁に進みました。お、次まっすぐかな、逆球になったんですよね。またパスボール、バッテリーで3塁までいかちゃいましたね。お、続くバッターにはフォアボール、2者連続フォアボール。ちょっと雨が降ってるのかな、小雨なのかな、ちょっとなんかポツポツ降ってるように見えるんですけど、まあ、ちょっとそのあたりの天候も影響したんですかね。あーっとこれも止められなかった。まっすぐワンバン止めれずに1点を取られました。こういう感じの点の取られ方だったんですね。さあ1点を取られてからのバッター、前澤君先頭バッターですけども、足に当たりましたね、デッドボール。でその前澤君が盗塁、早いな、今も昔もやっぱ早い。でチャンスに滅法というカズロー、この年ね得点圏打率5割ぐらいあるんですけど、セーフティー、うまい。おー、タイミング的にはアウト臭いですけども、落として1、3塁ですね。で高野打席でカズローも走ってノーアウト2、3塁と形が作られて、追い込まれた高、カウント2ストライク1ボールで変化球、うまく合わせましたね。センター前ヒットの間にカズローも
帰ってきました。この年マジ絶好調だったからな、タカは。さすがはフォートナイトの上手いタカですね。エイムもいいですからね。バットコントロールもそらいいですよ。お、そしてクーニーズ1年目のリオ、いい当たり。これライナーか、ライナーだわ。タカが戻りきれましたね。危ない危ない。あ、そしてルイ来た。さっきのミスを挽回できるかな。いってほしい。あー惜しい、惜しいな。惜しかった今。さあこれ4回の攻撃ですね。代打ブンブン出てきました。最近ですねブンブンチャンネル動画上がってないですけども、ちょっと野球動画じゃなくて他の動画を上げていくみたいですね。あー惜しいな。ちょっとねこの当時やっぱ A 級なんで、この打感がね違いますね。打球も違いますし、なんかすごい懐かしい。さあそして9番のグッチ、この時はね打率2割ぐらいだと思います。まだ軟式慣れてなかったんですけど、いい当たり。2017年の11月ぐらいからですね、打撃が徐々にこうね覚醒してきて、本人に聞いたらねやっぱ慣れがあると。軟式でも公式でもそうですけども、試合に出てやっぱ慣れていくことが大事っていうことを言ってたので、やっぱすごくそれ監督して学んだのが、結構使い続けないとやっぱ慣れって出てこないと思うので、それはすごく勉強になりましたね。これは気迫のヘッドスライディングでチーム盛り上がるな。ツーアウトからの沖田の出塁、これはなんかありそうですね。走るかな、牽制でちょっとね警戒してますねピッチャーも。これは走るでしょう。おお、コウが打った。高めの球をうまくかぶせましたね。これは長打コースで沖田が帰ってきました。この日コウ2安打両方とも長打、いいバッターだなー。さあそして背番号9のね珍しい番号の上野ですけど、ちょっとやっぱ構え方違いますね。ちょっとヘッドを寝かしてるというか、であんまり見ないサードゴロで凡退と。ただ上野もですねこの時期打率4割ぐらいありましたから調子はすごく良かったです。で出てきたピッチャーがオッチ、グッチに代わってオッチが出てきました。でキャッチャーよく見たら前澤君に代わってますね。キャッチャー前田君でしたね。2017年ちゃんと止めてますね。いいですね、キャッチングいいですね。カーブのキャッチングうまいですね。そしてオッチのやっぱカーブ、こう横から見るとかなりねドロップしてますね。落差がある。カーブがえぐい、カーブがすごい。やっぱ A 級の方がね投げやすいんですかね。なんか今のオッチのカーブよりもこの当時の方がキレがあるように感じますし、まっすぐもね来てますね。2017年まで A 級で、2018年からは M 級ってちょっと固めのね軟式ボールに変わったんですけども、やっぱもしかしたらその対応にオッチは今苦しんでるのかもしれないですね。あー、ここでデッドボール。さあ1人出たランナーからね同点のランナーも出ました。さあ粘れるんでしょうかオッチ。ここもいいカーブ投げるな。まっすぐビタ止め出ましたね。いいフレーミング。そして追い込んでからいいカーブ、すごいブレーキ効いてる。カーブすごいいいオッチ。お、そして最後は亮が出てきましたね。もう卒業してしまいましたけども、この年12勝して最多勝を取ったピッチャー、いい球。140キロ近く出るまっすぐあるとね、やっぱこの球振っちゃいますよね。
最後まっすぐで押してピッチャーフライ、結果3対1でクーニンズが勝利したという試合でした。クーニン不参加で紹介しない試合結構ありますので、また紹介したいと思います。それでは今日は以上です。仲間とあの場所めがけ、朝眠い目をこすって出かける、玄関出る前肩にかけてぐ、気持ちと道具詰め込んだエナメル、半端なし命かけた分フォーシーズン服は汗だく、気持ちは負けたくないから駆け出す、あの土の上で輝く。